どれが欲しいっすか？どれにいたしましょう。鼻がムズムズする。あのさ、よし。おい、せいか。マジごめん。
おかえりなさい、ご主人様。あのさ、
よ。
じゃ、またな。おう、帰ったか。聞いていただけませんか。待ってたよ。質問は？悪いね。そうだね。頼んだよ。ちょっ
お疲れ様。やるか。
書くか。それで、ちょっと。もしもし。
ところで、よし。またね。帰ったか。なあ。ありがとうございます。マジかよ。
またお越しください。さすがだぜ。いいぞ。よし。おお。
っしゃ。おっしゃ、行こうぜ。いいか？さてと、お？書くか。Around the front door.
なぜただ働きさせたか知りたいか。若者にとって最大の毒は何だと思う。時給だ。時給があるからこそ真の貧困が生まれる。寿命を金で売る発想がな。奇遇だな。俺も今は金なんていらない。望むのは貴様の破滅だけだ。実は俺、だよな、オンに切るぜ。なあなあ、すみません、急いでるので。君、囚人の子だろ。暴力事件とかで大変みたいだね。よかったら相談乗るよ。お気遣いどうもですけど、本当に急いでるので失礼しますね。遠慮しなくていいんだって。ですから。忙しいなら番号を渡すから連絡してよ。それならいいだろう。やめて。何？人聞き悪いな。ただの親切だよ。なんだよ、大したこともないのにお高く泊まりやがって。すみません、本当にありがとうございました。はい、もう大丈夫です。ちょっと怖かったですけど。お聞きしてもいいですか？その、どうして助けてくださったんですか？なるほど。あ、変なこと聞いてしまってすみません。先輩も清掃活動ですよね。清掃活動？すみません、全然お礼もできてないのに。私、ジャージ学校に忘れたんで取ってから行きますから。また後で、先輩さえよければお話しさせてください。失礼します。遅かったな。もしかして家からジャージ？いいなあ、男子は。普通じゃね？つかお前その格好でやんの？まさか、ジャージ持ってきてるよ。トイレで着替えようと思ってたけど、今すごい行列になってて。そういうことか。女子は大変だな。嫌味なくらいいい天気だね。自然に入ってきすぎだろう。熱狂的に掃除好きなやつがてるてる坊主を作ってお願いしたとか。やあみんな、おはよう。あれ、先生も清掃活動ですか？そうだよ。その格好で？ああ、僕は違う係を。いた、マルキ先生。
そろそろ仕込み始めますよ。仕込み？実は僕、調理係なんだ。腕を振るうから楽しみにしててよ。じゃあね。あれ、里芋買ったっけ？里芋？うちじゃ入れないですけど。すげえ人気だよ。いずれ怪盗団が追い抜くさ。囚人学園の皆さん、おはようございます。まもなく清掃活動を開始します。班ごとに決められた区画のゴミを拾っていってください。清掃活動終了後は昼食の豚汁があります。豚汁か、その仕込みね。ちなみに班の構成は学校側が適当に決めた男女4人組だ。そうか。それでは各班に分かれて清掃活動を始めてください。シャシャッと終わらせて豚汁いただいて帰ろうぜ。あいつ、いや、あの人って例の転校生？そうです。それっていろいろヤバすぎるって噂の。バカ、聞こえたらどうすんだ。つうか、折れた傘その辺に捨てるって人として終わってんな。ああ、それ捨てるときにちゃんとビニールと骨に分けないとダメだよ。分ける？こんな感じ。すげえ、高牧さん生活力あるんだね。いい奥さんになりそう。そんな。あ、財布。中は？入ってる。4等分でいい。ちゃんと交番に届けた方がよくねっすか。なんだよ、普通のこと言っただけだろ。みんなの公園をこんなに汚して、これも悪い大人の仕業だな。ペットボトルの蓋、よかったら私にもらえる？別にいいですけど。コレクションですか？ちょっと違うかな。リサイクル会社が引き取ってくれてワクチンに変えられるの。知らなかった。それある種の正義の行いですね。ごめん、ちょっと言ってることわからない。里芋は鍋に入れる前に塩を揉み込んでぬめりを取ってと。結構自炊してるからね。よし、せっかくだしあれやってみようかな。え、何？なんかしょっぱ。多分、ごめん。時間です。皆さん、お疲れ様でした。各班の班長は人数分の豚汁を取りに来てください。豚汁もらった後は各自自由らしいから、それじゃあ解散。あ、はーい。お疲れ様でした。なんというか、いろいろ世知辛いな。あ、やっと会えました。今朝のお礼ちゃんと言いたくて探してたんです。あの、他の班の人は？ああ、なるほど。私も似たような感じです。よかったら豚汁一緒に食べませんか？はい、いただきます。改めてなんですけど、今朝はありがとうございました。ああいう状況、実際になってみると考えてたよりずっと怖くて。ですので本当に感謝してます。ありがとうございます。はい、それとなんですけど、この前はすみませんでした。前に
鴨志田先生とお話しされていた時のです。さっき話しただろう。この学校には関わらない方がいい生徒が何人かいる。その筆頭がそいつだ。前歴持ちの転校生って。鴨志田先生から聞かされたばかりだったので、思わずあんなことを。他でもクラスの子とかが噂で話しているのを聞いてしまって。驚きはしましたけど、それだけです。勝手な決めつけとか噂とか嫌なんですよ。それに会ったばかりの私が言うのも変ですけど、先輩は噂されてるような人じゃないと思います。先輩が本当に噂通りのことしてたら話は別ですけどね。何でしたっけ？強盗、殺人、象牙の密売？めちゃくちゃですよね。噂なんて当てにならないのに、みんな先輩の名前が出ただけで怖がったり。あれ？とんでもないことに気づいたんですけど、私まだ自己紹介してなかったです。あ、すみません。先輩の方から遅くなりましたが、よろしくお願いします。私、1年の吉沢。なんだあいつ。おい。間に合った。はい。大事なものは話しちゃダメだよ。すみません、話の途中で。え？先にバレちゃいましたね。そうです、私1年の吉沢かすみです。さっきのですよね。私新体操をやっていて。でもコツさえつかめば簡単なんですよ。こうトントーンって。新体操か。なるほどな。なあ、あの動き覚えておいたら役に立つんじゃないか。ちょうど怪盗団も戦力アップが必要だと思ってたんだ。先輩どうしました？というか猫いるんですかね。なんか鳴き声が。先輩、新体操に興味があるってことですか？嬉しい。私でよければぜひと思ったんですけど、もしよければ私からもお願いがあっていいでしょうか？実は最近演技の調子があまり良くなくて、いろいろ考えてしまうんです。なので都合のいい時にちょっと相談に乗ってもらえたらなって。もちろんです。技術的な指導というよりも時々話を聞いていただければなって。なるほど、悪くない取引なんじゃないか。ありがとうございます。取引成立ですね。なんて。怪盗の身のこなしは常人離れしていると報告にあるわ。特殊な器具の扱いにも心得があるようね。その手の指導を誰かから受けていた、そう考えるのが自然じゃないかしら。どうなの？答えなさい。我は汝、汝は我。汝、ここに新たなる契りを得たり。契りはすなわち、
囚われを破らんとする反逆の翼なり。我は新年のペルソナの生誕に祝福の風を得たり、自由へと至るさらなる力とならん。連絡先交換しませんか？あれ、電源落ちてる。すみません、最近スマホの調子が悪くて。あ、着きました。時間ある時にでも連絡させてください。囚人学園の生徒は間もなく清掃活動終了です。食べた後のゴミは捨てずに所定の場所に集めてください。今日はそのまま解散になります。お疲れ様でした。清掃活動終わりみたいですね。ちょうどジャージだし、少しだけ基礎練やって帰りますか？まずは体幹からです。基盤の体作りは大切ですから。おう。なあ、帰るとするか。答えてください。
これだ。よろしい。
ところで、あのさ、
んがと。帰ったか。つけておこう。すまん。つけておこう。面倒だな、花粉症、お大事に。診察室にどうぞ。もしもし。
いいけど。よし。またね。帰ったか。
ちょっと聞きたいんだけど、鴨志田先生はどうして突然人が変わったのかしらね。この話興味なかったかしら。降りかかる火の粉は払えたし、変わったきっかけなんて気にならない。まあいいわ、貴重な意見をありがとう。参考にさせてもらうわ。次は頼むぜ。ここが君の部屋。なんていうか、というより君、一体どういう子なの？鴨志田先生に逆らったり、真面目で正義感が強いみたいだけど、その割にこんなとこに電話して、私のこと指名して。なるほど、そっか。君、前歴の件であれだしね。じゃあ分かった、こうしよう。少しならサボりを見逃してあげる。学校に居場所がないな、辛いでしょ。でも成績が下がったら考え直すから。その代わり、私のこのお仕事のこと誰にも言わないように。これ取引だからね。じゃあ取引成立ね。学校に通いながらあれだけの犯罪を成し得ただなんてね。君だけで立ち回れたとは思えない。学校関係者に協力者がいたとしか。どうなの？我は何時、何時は我、何時ここに新たなる契りを得たり。契りはすなわち囚われを破らんとする反逆の翼なり。我節制のペルソナの生誕に祝福の風を得たり、自由へと至るさらなる力とならん。よし、
教え子相手になんてことしてんだろう私。じゃあ時間だから帰るね。そうだ、家事で困ってたら呼んでよ。締め忘れたらダメだからね。そりゃまあお互い秘密知ってるし気が楽だし、それにそのこういう店では私豊島だもん、なかなか指名もらえないんだよね。一応お礼するしさ、もっとサボれるように工夫するとか。まあ考えてみてよ。ご主人様、はいはい、静かに。ふむふむ。
けだよ。じゃあ行くか。おっ、これだ。遅いよ。じゃあ行くか。
ジか。よし。じゃあな。帰ったか。
ン。
さて、始めるよ。そうそう。じゃあ、君。これだ。正解。やるじゃね。